こんにちは。ただいま、名鉄小牧線楽田駅の犬山方面、ホームに切れます。まもなく、楽田駅13時10分発の普通犬山駅が4両行きます。今日はね、話した。まもなく、犬山方面の電車が参ります。黄色い線までお下がりください。まもなく、犬山方面の電車が参ります。黄色い線までお下がりください。あ、来た。今日のは300系の4両編成です。